Väldigt tråkigt i Japan. Shinkansen, genau. Freust du dich auf Japan, Mio? Hä? So, Spiele? で毎日遊ぶほど新幹線や電車が大好きな息子たちなんですけれども、今回はどうしても新幹線に乗りたいということで熱海に新幹線で行くことにしました。体調崩していて頭痛とお腹の調子もねちょっと悪かったので、朝はパパはゆっくり過ごして11時27分の新幹線に乗っていくことにしました。スイスは本当に小さな国なんですけれども、内陸で海のない国です。
友達は海を絵本とかテレビでしか、ね、見たことがないので、本当の海を一度どうしても見せてあげたいなという思いがあったので、今回は熱海に行くことにしました。スイス人のパパにとってもやっぱり海っていうのは憧れの場所のようで、あの今回本当にパパも楽しみにしています。Like being in the airplane, you know, it is very comfortable, a lot of space, you know, compared to the airplane. And wie gefällt es so neu in Shinkansen? Ja. Bitte, Papa, bitte! Bitte!怖くなってきた。橋もあったってる橋。おこげせんべい食べてます。初めてでも売れたかったの嬉しいの。ありがとう。どういたしまして。緑は来ないって、ここは。
熱海に着きました。これからねビーチに行きたいと思います。東京から日帰りで行ける場所ということで今回は熱海を選びました。チャンネル登録高評価ぜひよろしくお願いします。それではまた次回の動画で。ありがとうございます。温泉まんじゅうだって。ようこそ。すごいね、いいね、いいね。美味しそう。マジマジ。これ一個買ってみる？温泉まんじゅうって言ってなんか美味しそうなの買ってみる一個。きれい。